hit music lives right here. Love hit music. FM Osaka.カナナカンバリ始まりました。10月31日287回目のカンバリ。こんばり、A グループの正門よしのりです。こんばり、末澤誠也です。こんばり、小島健です。ハッピーハロウィーン。ハッピーハロウィーン。イェーイ。ハッピーハロウィーン。来ましたね。ハロウィンど真ん中の放送ということで。はい。なんか、いや、ど真ん中やろ。今日やんな。ね。じゃあそのゴールデンウィークとかでいう、うん、何日間かある時のど真ん中やろ。ど真ん中やろ。12時までの。ついてるね。ど真ん中にできるっていうの。そうそうそう。今ま、なんかハロウィンコスプレやな。用意してもらったら。ハロウィン仕様に。置かれてたよ。なんかもう別につけてくださいとも言われず、つけろ感満載で置かれてたもん。まあそうやな。つけろってことでしょ。いや、つけろってことでしょ、それ。ほら。だってもう1年に1回しかないわけですから。まあそうね。でもやらんもんね、こういう機会ないと。うん。コスプレとか。俺はだからもうスタッフさんもやってほしかったもん。それから。ああ。みんなで。これ。やるんやったら、まあ、それティカバツくん。それティカバツくんつけたんやん。じゃあ俺ちょうどあれメガネしてるから。そう、今つけられへんからな。なんかオペラ座の怪人みたいなマスクがあんねん。これティカバツくんつけて、この、これは。行ってきますわ、私。行ってくる今。あ、だ、ケンちゃんこれつけたらいいな、角な。うん、ケンちゃんは角つけたらいいから。うん。まあみんなが、まあ僕ら3人が何つけてるかはちょっと、公式 X 見ていただいてね。ほんま田中 P とかに、あ、これ田中 P でいいんじゃん。あ、ほんまや。ちょうど。田中 P ちょっと。なんか人数に余るグッズがあるからね。そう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 。そのなんか。で、なんか、これももったいええやん、誰か。もったいよろしいやん。それはだからあれでいいんじゃない、X で写真上がるやんか。ああ、なるほど。なるほど、なるほど。ほら、田中 P めっちゃ似合うやん。田中 P 似合う。ちょうどやもんね。ほんまに田中 P のために作られたんちゃうかぐらい。フィット感がすごいな。すごいな。なんか漫才でもない感じして。いや、楽しそう、楽しそう。近松くんもほら、いいやん。うん、あ、いい、めちゃめちゃいい。いい、なんか、かっこよく見れるわ。ふざけてるけどな。どんな現場やねん。いや、1年に1回ですから。何仮面つけてんの。オペラ座の怪人がおるわ。1年に1回ですから。ええー、なー、僕たちもね、このカチューシャなんかありますから。はいはいはい。うん、あ、そうね。あの、気になる人は、公式の X を見てもらえたら。ぜひぜひ。ね、何つけてるか、楽しみにしておいてください。はい、まあちょっと仮装した人たくさん見かけましたけど、街中でも。あ、そうなん？いましたよ。さっき見かけた。ほんまに。もうこの時間でおるんや。おるおる。あのね、顔かぼちゃの人とか。あれ、メイクでってこと？メイクと被り物と。と、あと、なるほどね、あの、マリオ号一行とか。ああ。いらっしゃいましたよ。マリオね。なるほどな。やっぱ、そうか。もう、この時間からしてるんや、みんな。おるんじゃない？うん。まあその節度を持って楽しんでいただければっていう感じですけど、まあ二人はハロウィンパーティーするのっていう質問が書いてますけど、はいはいはい、どうですか？しなさそうな二人でございますけど、ハロウィンパーティーしたことない一回も。ハロウィンだってそれこそもうザーさんに関してはじゃあもうふざけてるやん。ええやん、ええやん、ええやん、ちょっと待って、知らんのが増えてる。ええやんか。いや、ハロウィンっぽい、ハロウィンっぽい。うん。いいサングラスつけてる人。なんか現場が明るく感じるもん。確かに。明るいな。いい、で、絶対いい現場やん。光るサングラスつけてね。悪い現場でこんなんないもん。確かに。いい現場やけど、誰よりも派手なのを隠し持ってたと思う。うん、いいやん。確かに。光るサングラス。いや、でも楽しそう。ご機嫌やね。いいね。パーティーしてるね、もう。パーティーやね。これがパーティーやもんね。パーティーしてるね、もう。で、なんて、ほいで。スーザーさん、ハロウィンパーティー、スーザーさんまで言いかけてあっち行ったから。気になってる。何を。何を。その心気になってる。うん、気になって、何やったの？あの、まあ、20歳。え、それこそハロウィンがだって普及しだしたんもん。もう、スーザーさんが20歳とかになって、ちょっとしてからじゃない？え？そうなん？だってハロウィンってほんまにここ7、6、7年とかで。いやいやいや、だって俺、子供の頃、あ、本気出した。トリックアトリートで、あの、お菓子もらいに行ってたもん。でもその程度やん、その。だから今ほどこう、人が満帆になってみたいな。街中が仮装に溢れて、集まってみたいなのは、ほんまにここ何年かやん。それなんでそうなったんすか？いや、もう分からへん。海外の文化。渋谷がなんかすごいことになりだしたんて、ここ数年とかのイメージじゃない？え、ほんまに？で、あれ受けて街中に、おぉ、もう、気が散るねんって。そ、どこにも出えへんさ。ちょっとさ、なんなん。もうどこ、今日それで帰って。子供喜ぶわ。じゃあ、ギリ、そこまで確保してたら、ツイッター、X か、映れんじゃん。もうどこにも、あ、確かに。頑張りのやつ。でもどこにも出されへんねんか、そんな。でも楽しそうやから。今日しかないからな。そう、やる。今日しかないもん。誰と、誰が見てる？テンション上がった。なんか、アイソレしだした。テンション上がってアイソレした。佐野より上手いやん、ほんで。メンバーのね、サンコンはアイソレができないので。そう、だから、じゃあ、何話してるんか毎回ね、ちょっとスタッフのせいで途切れますけど。はい。だからその最近なんじゃないかって話をな。多分俺が、まあ、それこそあの、ハロウィンナイトとか。あの USJ のああはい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 
俺が高校生ぐらいやった気する。あんま意識してなかったもん、ちっちゃい頃とか。そんなでしょ、なんかそのコスプレしないとっていうのは、うん、ちっちゃい子が、うん、親とかがちっちゃい子にしたりして家族でやったりするイベントやな、写真撮ったりするぐらいの。そうそう、いつの間にかこんな。でも今すごいで、小学校とかでも、はいはい、ハロウィンの行事やったりすんねんて。学校で？学校で。それどういう行事すんの？なんか体育運動会が今午前中とかになってんねんな。え？どういうこと？午前中だけ？そうそうそう。え？終わらんやろそんな。なんかルール減らしてんねやろそれ。いやいやいや、そう、それ減らすやろ。いや種目足りへんや絶対。だからそれこそあれですよ。あの組体操とかもなんかあんまやっちゃいけないとかなってきてるから。組体操なんかめちゃくちゃ思い出ちゃう。めちゃくちゃ。そうやけど、その結構情勢として話されてることよこれ。危ないってなってきてんねん。いや危なかったけど、その怖さを持ちながらやってたんだよ。それもう 3,4 年前から議論されてることやから。あ、確かに危なかったよ。遅い遅い、危ない、危なさは確かにあった。意見すんの遅いわ。その危ない中で完成させるっていうのがやっぱそう、そのスリルと一体感、チームワークみたいな。そうそうそう、絆みたいな。ちょっと意見するの遅いでさ。みんなの絆みたいな。もうある程度その話終わりました。で、今危ないってなってます。意見していこうか、はい、こっから、じゃあ俺。いやいや、もう遅い、ね。そうそうそう。結構騎馬戦とかな。そう、それもないもんね。騎馬戦とか。騎馬戦なんかもう男の、見せ場みたいな感じやったやん。え、騎馬戦上や、絶対。俺も客上やったで。ね、もう。一番楽しいとこじゃん。笑やし。え、バスさんどこやったの？もう一番前よ。土台の一番前よ。めっちゃ大事やから、一番前。確かに。やっぱりガタイよ。一番前がぐらついたら、そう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 。ガッチリしましたからね。で、こう、バンぶつかっていかなあかんやっぱり。確かに。野球で鍛えた下半身をフル活用するやつ。いや、でもそれで言うと、俺もまあ結構軽めではあったから、姿勢高いけど。あ、そうか。で、リーチも長いっていうので、結構上やったの。でも、なぜかその休み、みんな休んで運動会の日に、その俺の下の子らが、何人か休んで、小島余るとなって、これやばいとなって、あるチームの、幻の、ファイブ面になってあの、前におる人を後ろ、ケツを後ろから押すっていうだけで、めちゃめちゃ思んない。めちゃめちゃ思んないやん。前、横、横、で、前、横、横、で、上に乗る人で、ワンチーム、基本4人。4人な。ね。それの後ろやったんですよ。だから幻のバッ、ファイブ面がおって。目立たへんし。目立たへん。おかんに恥ずかしい。親に恥ずかしい。俺上やって言ってたの。もうずっと決をしてた。恥ずかしいな、それ。まあまあ、そんな思いでも、だからね、僕らだけのものというか、今は生まれないわけですよ。そうか、今ないんやもんな。危ないからな。で、午後からそのハロウィンのイベントしようぜ、みたいな。それが何をやるんか、ちょっとわからへんというか。何するんやろ。トリックオアトリートっていうのすらもうないぐらいハロウィンはもうコスプレっていうのが飛び越えてるじゃない。そうやな。買ってるもんな。もういらんやん、今、トリックオアトリートっていう質問が。イベントって何するんやろ。コスプレ、なんかそこまでは知らんけど、なんかコスプレしたりはするみたいよ。やっぱ運動会とか、丸い気持ちが良かったけどな。ね、お弁当とか作ってきたりとか。やっぱそれが楽しかったやん。遅いわ、ずっと議論するのが。やっぱり丸一日、明日丸一日運動会頑張るぞ、みたいなさ。俺らが頑張りする頃には多分もうその議論な、終わってるから。でもそこで楽しかったからこそ、それを味わってほしいっていう勝手なあれもあんねん。いや、そうやね。その、年上の人間からするとね。いい思い出やからさ、やっぱり。そうそう。まあ、それはね、それはそうですけども、まあ、これ、頑張ろうかな。やっていきますから。何を何を頑張るの時代に抗っていくんですか。時代に抗って、頑張ろう。頑張ってくれよ。さあ、末澤さんが黙ったところで、タイトルコールの方行きましょう。A グループが FM 大阪からお送りしています。頑張り。お送りしたのは大阪府民さんからのリクエスト。A グループの純情パスファインダーでした。この曲はね、小島県浅川里奈さん。奈々さん、浅川奈々さん、すいません、ダブル主演の深夜ドラマ、帰ってきたらいっぱいしての主題歌になっておりますということで、はい、ドラマ見てますよ、ね、見てますよ、これ、ほんまに、いや、マッサンは、なんなら、今週もちゃんと写真送られてきました、ああ、その、見てるよって、見てるよ、今週も、ね、キラキラしてました、今週も眩しかったです、眩しかったですみたいな、感想ありきでね、言ってくれて、で、まあ、末さんも、まあ、見るみたいな、なんか、ちょうど2話の出た次の日かなんかに、2人仕事やって、おお。その時にあれ、それ昨日やん、見るそんな喋り方、俺そんな喋り方してた、なんか声かけてたの、いやなんか言ってくれて、なんかそう、あんまこのメンバーの仕事とかってまあチェックはしてるものの、ちゃんと毎週見たりみたいなんであんまし報告し合わんけど、もうちょうどしかもこのカンバリチームの2人は言ってくれるんですよ今回。末澤さんもそう、見ました、2話見たほんまに見てくれてる時やった、ほんまに見てる、必死で言ってくれる、ほんまに見てんねん、熱があるな、マジで嬉しいです本当に。だからいやちょっと面白いですわ、なんか新鮮で、はい、小島のああいう、いや本当にそうですよ、見せることないですからね、そうそうそう、チュッチュが多すぎるやろっていう、見てますって言ってますか、あ見てるって、うわっ言ってくれたわ、一人で見てるのさすがに、いやじゃあお子さんとちゃんと見てよそれ、
いや嫁さんと見られへんさすがに。いや別に嫁さんと見れるんちゃう、うん、別に。いやその俺らがさ家族と見るんはあれやけどさ、うんうん、ちょっと違うやん。嫁さんとは別に見れるんちゃう。ご家族でほんまに気まずい、気まずいんや。じゃあご家族で見てほんまに。ご家族ってさ、子供さんも、うん、お子さんもちょっと刺激強ない。いやいや、ちょっとね、また年齢的にもちょっと刺激強いんちゃう。いずれか、お子さんもいずれやから、まあ、やちょっと見てほしい。いや、ぜひ行けたら見てほしいですけど。でもまあ、いや2話ちょっと面白いです。挑戦させていただいてますけど、うん、3話もっと何ちょっとドープになるところも、まあ、いやそれもさ、まあ、1話の時も言ってて2話の方がもっとみたいな。ドープって言うなよ。ほんでなんて言ったやろう。まあ物語的にも前半のちょっと佳境といいますか、はいはいはい、あららら、うん、結構、ね、前半のクライマックスで、なるほど、うん、なところなんで、うん、大きく動くのね。皆さんもぜひ TVer とかでご覧くださいませ。い、ね、生でもね、見逃し配信もしてますし、ね、そうかそうか。一応関西ローカルやからな。そう、うん、ハイヒールさんにもちゃんと送らさせていただいてます。お毎週。あ、そうなんや、はい、あと浜口さんね。いやこのね、いやこの浜口さん前の時からめちゃくちゃいじられそうやな、次会った時。いや、いじられるでしょうね。なんか分からんけど、浜口さん好きそうやな。なんか分からんけどな。分からん、分からん、分からん。浜口さんは一人で見てる。あ、一人で見てんねん。近松くんと一緒。ああ、みんな結構一人で見てんねんな。いや、もう、ぜひぜひ。じゃあ、ちょっと今週も。はい、どんな楽しみ方でもいいので、うん、今週も見てください。もうあさってですかね。はい、朝やな。深夜、お願いします。活目いたします。はい。お願いします。はい。ちょっとそんなミンさんからのメッセージちょっと紹介させてもらいます。お願いします。まさかだくん、せいざくん、こじまくん、こんばり。こんばり。どんな仮装をしてみたいのテーマですが、はい、ご自身の初めての将来の夢の仮装などはどうでしょうか。ああ、いいね。ちなみに私の記憶がある中で、最小期のなりたいものは、1歳時代のキュウリでした。かわいい。そうです。憧れの職業じゃない可能性だって大いにあるんです。確かにな。案外突拍子もない仮装が集まりそうで、面白かなりそうじゃないですか。あら、ごじっちゃって。面白かなりそうじゃないですか。ごじっちゃって、ごじっちゃって。なるほどな。一番自分の最初の将来の夢。覚えてる？覚えてる。俺サッカー選手。え、何歳の頃？だから小1とかやわ。あー。でもだからほんまに幼稚園の時とかの好きな、なんかその、それこそキュウリじゃないけど。あるよな。なんかあるよな。覚えてないな。そう。ウルトラマンとかしたいな。あ、そうそう。だからほんまにそういうこと。まあ、そういうことか。うん。妹は孫悟天ってこと。え、渋。孫悟天悟天。悟空や、じゃなくて。ご飯でもなくて悟天。悟天なんかでもその辺にちっちゃい子らしさ感じるな。そう、なんかそういうこと、うん、俺もそれで幼稚園の頃なんかサッカー選手って書いてて。サッカーやってもない、好きでもないね。多分、周りがみんな。エブモマとか。エブモマ。とか、エムボマ、ティカムツくん受けてるけど、エムボマとかやね。その世代待ってね、うん、世代の選手。世代やんね、多分ね。俺ティカムツくん何か離れてないからね。そうだね、選手、あ、選手の名前なのか。エムボマ、エムバペじゃなくて？え、俺もエムバペやわ。エムバペ世代。エムボマやんね。ほら。いや、そのなんかバカにする感じで笑うのやめて。俺ら世代がちゃうから。幼稚園の頃エムボマ知らんもん。エムボマ知らんか。知らんな。サッカー選手ね。そう、確かにおもろいから。みんな周りが言ってたからね。俺ね、ヌーベ、地獄先生ヌーベ。それが一番最初かも。今喋りながら考えてて、いっちゃん最初に憧れたキャラクターなんやろなと思ったら、あのね、よくちっちゃい頃家で見てたの、おばあちゃんの時期かかな、再放送的な感じ、ね、チャンネルとか覚えてないけど、でもヌーベ見てたなーって、憧れたなーって。ヌーベ似合いそうやな。でもまさか、なんかね、それこそエイトさんでいう丸山君、ああそうね、ほんまやな、やってたよね。ああ確かに、みんなメンバーで全員その一番最初の将来の夢のやつ、おもろそうやな。リチャとか気になるもん、ね、確かに突拍子もなさそうやもんな。え、ちょ、一回ヌーベやってみてや。何も覚えてないわ俺。ヌーベやってみてや。セリフ何それ、無茶ぶり。何セリフ、なんかやってや。声だけでも夢叶えたろうと思って。仮装や言うてんの。物真似をしとる。物真似したいわけじゃないねん。声仮装させてあげようと思って。何なんクソみたいな。クソみたいなふりしやがって。ヌーベセリフも覚えてないな。なんかでもあったよな、一個。ヌーベみたいなじゃない。それ敵じゃない、分からんけど。敵やられるな。自分で叫ぶ。あ、そうなんちゃうか。分からへんな。なんかこう手袋取って。あったくない。え、手袋あるやん。あった手袋な、外して。そう。ちょっと覚えてないな。次まで。なんか調べて出てきたらエンディングかなんかで言いますか。いや。来年か。来年だからヌーベで来てよ、頑張り。10月わざわざ。絶対覚えてへんや、うん。コスプレして。いや、これ誰か覚えとこう。約束年後覚え。誰か覚えとこうって、もう自分が覚える気ないやん。絶対覚えてへん。楽しみにしとけよ、せめて言うんやつ。いや、もうリスナーのみんなが覚えといて、この X とかで看板に送っていただいて、ね、はいはいはい、マネージャーさんとかに連絡してみたいなことでもいいし、なんか、おのおのの、したい。だから来年、もうちょっとがっつりコスプレしてもいいかもね。いいやん。もうちゃんと用意して、やりたいコスプレしよう。だからサッカー選手と五点とヌーベや。うん、
じゃあお前 M ボマしてや。M ボマ。M ボマ。藤間 M ボマ。分かってへんから。怖い。何？どんな感じ？いや、サッカー選手や。特徴あるんですか？え？特徴あるんですか？特徴ってむずいな。どう説明したら。髪型とか。後で写真見するわ。M ボマ。曲中に一回、後で写真見せよう。M ボマのな。まあ、それが気に入ったらそれやろうや。来年ちょっとガチコスプレしようや。わかりました。ああ、面白そうですね。はい、みんさんありがとうございます。さあ、ということで、お待たせいたしました。皆さんお待ちかね、天気予報のコーナー。明日の近畿地方は全般におおむね晴れるでしょう。日中はカラッとした陽気になりそうです。近畿地方は高気圧に覆われて、全般におおむね晴れています。今夜も近畿地方は高気圧に覆われるため全般に晴れの天気が続くでしょう。明日も近畿地方は東西に連なる帯状帯状の高気圧に覆われる見込みです。このため全般によく晴れるでしょう。ただ明日の朝は内陸部を中心に濃い霧の発生するところがあるため車の運転などご注意ください。日中は青空が広がりたっぷりの日差しに恵まれるでしょう。なお空気の乾燥した状態が続くところがあるため火の取り扱いに注意をしてください。大阪では明日の朝の最低気温は12度くらいで今朝よりやや低いでしょう。日中の最高気温は23度くらいで今日とほぼ同じ見込みです。まだ23度ある、はい、日中まだ京都と一緒ぐらいね、まあ、夜めっちゃ寒いでももう、なんか感じてない？いやなんか一瞬さ、うん、ほんまに1ヶ月前ぐらいかな、それこそ稲妻ロックフェスの時ぐらいが俺ピークで寒かった気がする。いや分かる一緒、だってあの時マッサン革ジャン着たりとかしてたもんな。ちょっと厚着でも減ってない。今めっちゃ寒いやろ。今よりなんか住んでるとこ違いすぎるな。じゃあ2、3週間前の方がまあ大阪と兵庫ってだけなんですけど、ね、あるんかもしれない。違いすぎると思う。関西めちゃくちゃ寒いけど、同じ関西ですけど、ね、でも大阪は基本的に暑いからねずっと。あ、そうなんや。そうそうそう。で言ったらまあちょっと寒いちゃうんかな。うん、夜なんか、うん、暑い暖冬ってほんまに言ったもんやな、今年な、うん、まあ10月やからな。いやでも言うてやん、11月そうやな、もう来月、明日から11月、そうやで、もうあと2ヶ月終わりやで、で明日が20日、あーほんまやな、あと頑張りもだってもう数える、え、あと4回や、少な、5回、4回少な、大事にしていこう1回1回、いやほんまにやで、な、なんか毎年言うてる気するな。いや、にしてもでも改めて感じる、大事にしていこう言って全然してへん。いや大事にはしてるつもりよ俺はなりに。そうやな、そう楽しんでるからね本当に。そうなんです、ね、そうかそうか、まあ、まだまだねちょっと寒暖差激しいと思いますので、はい、皆さん体調と気をつけてお過ごしくださいませ。はい、お願いします。そうか、それではちょっとお便りの方紹介していきたいと思います。はい、今日皆さんから募集してたテーマがどんな仮装してみたいでございます。うん、まずラジオネーム福島県のポサコさんからいただきました。ありがとうございます。末澤くん、小島くん、まさかるくん、スタッフの皆さん、こんばりこんばり。私が仮装をするならもう一度ジャック・スパローに挑戦したいです。おお、いいな。ねえ、高校生の時文化祭で、某夢の国カフェをやるとなった際、ジャック・スパローの衣装をなんとなくそれっぽく作り参加しました。うん、その時にガチでコスプレしていたのは私だけでなぜか浮いていました。もしコスプレをする機会があれば、高校生の頃にもメイクができるようになったので、うん、衣装も完成度を高くして完璧なジャック・スパローになりたいです。 A の3人はもし海賊になれるならどんなキャラがいいですかということで、まあ、それこそワンピースとかも流行ってありますしね。そうやな。いや俺ジャック・スパローしたいわ。めちゃくちゃしたい。うん、いいじゃないですか。やったらじゃあ、え、来年だから何でもいいから、ほんまに言うたらジャック・スパローでもいい。まあ、そうだよな。うん、せいや君手持ちの服でできそうじゃない、ジャック・スパロー。確かにな。無理やろ。無理やな。嘘、いけるやろ。ちょっと無理じゃない。俺じゃあ海賊みたいな服着てるってことやで、ね、普段。え、だってシャツあるでしょ。え、なんかシャツある、ね、あ、まあまあシャツはある。そう、やっぱアウターが無理やん。ベストあるでしょ。ベストあるけど、やっぱあの海賊っぽい、あの、まあ、再現はできひんよな。そう、できそうじゃない。いや、なんかもうちょっといけるやん。どうせやるなら、そこまでやっぱり。いや、そうやな、ね、なんかジャック・スパローやりたいな。かっこいいよね、海賊ね。かっこいいわ、やっぱ。ケンちゃんは海賊。海賊か。うん、ちょ、ワンピースになっちゃおうかな。全然いいよ。まあ、どのキャラクターで。うわー、俺全部好きや。あ、でもクロコダイル。そうなんや。さあ、クロコダイル。アルビダとかじゃない。女性、うん、スベスベの。違い。違う。はい、なのかな。あ、そうなんだ。クロコダイルっていうキャラクターもオールバックのやつやね。そう、結構ザ・海賊みたいな、ね、鼻にあのクロコダイルのことオールバックのやつやねん。覚えへんくない。だから見たことないから俺ワンピースを。いや、やばいで。いやいやいや、呪術廻戦ばっか見てる場合じゃん。ワンピースも見た方がええで。あ、呪術ちょうどやりたかってんな。ちょうど何、なんでもいいけど。あ、ナナミンから。ナナミン、俺あれがいい、明確してるやつ。五条さん、
五条さんあかん、身長190センチ。ええやろ、身長別に。190あるんか。190あるんだ、五条さん。五条やばい。まさかの、あの、火山の山の。ジョーゴ。ズグリブックリ。いいかげん、ジョーゴも名前覚えてよ。ジョーゴやね。いやいや、俺少ながいです。ジョーゴの。少な。俺少ながいです。いやー、まあ、ジョーゴかな。ジョーゴか。ジョーゴか。なんかみんな調べ、これ知らん人も調べながら一緒に会話参加してる。え、まさかの海賊。海賊。海賊まさんでもあの、ほんまにそれです。あのパイレーツ・オブ・カリビアンのさ、はい、タコさんクラーケン、タコのクラーケンクラーケンのやつやんな。あんなんめちゃくちゃ時間どうやってコスプレするのあれって俺素材生きたコスプレさせてくれよ特殊メイクの意見もうあれ誰でもいいその辺でイカとか分かってきてベチャーってもう顔にね貼り付けた貼り付けてえぐいやん で, こうでもあの人でもタコじゃない時の描写とか出てきたよな。そうなんや。出てくる出てくる、ね、出てくる。あれやったら俺かっこいいかっこいい渋い。あれやったらぶっちゃけもう誰か分からんやん、まあ、あれねコスプレされてもどういう系の海賊やりがいはあるやろうけど、まあ、確かに面白いな。ザ海賊系だ。確かにマッサンやりたいのはやりたいのまあどうせなんかコートとか着たいよな。あまあそうやな、うんうんうん、なんかコスプレって感じするもんな。そうそうそう、海賊に特化してやるのは面白いね。確かにジャンル縛ってね。なんかあったよな一回俺らも喋ってたやん、あのあったグッズのさアクスタです、どんな服で出したいですかみたいな、海賊みたいなね。でなんかなくなっていいけど、何かしら出せたらいいな。かっこいいもんね、カトゥーさんとかね、みんなかっこよかった。確かにちょっとこれ温めときたいね。面白いね、うん、面白そう。楽しみにしておいてください、はい、海賊の英語力。ありがとうございます。ありがとうございます。続いてはですね、京都市のののさんからいただきました。のの。ありがとうございます。まさかるくん、小島くん、末澤さん、こんばり。こんばり。私のしてみたい仮装は、ドラゴンボールのチャオズです。餃子って書いてチャオズね。餃子。小さい頃からドラゴンボールが大好きで、その中でも最推しがチャオズなので、もし仮装をするならこの一択だなと思いました。さよなら、天さんね。皆さんは、ドラゴンボールのキャラだと、どのキャラを仮装したいと思いますか？ちなみに個人的に小島くんはビルス様知ってる？あ、わかる。紫色のネズミみたいな怪人。あ、でも似合いそうやな。ビルス様。まさかとくんはフュージョン前の海王神様が似合う。ちょっと待って。なりました。フュージョン前の海王神様。なんで笑われてんの？せやくんは高い声でやいやいよく言っているので、プーアルが似合うと思います。ありがとう、ののさん。プーアルはあの、ヤムちゃんのね。ちょっとマナー違反かもしれんけど、携帯触っていい？みんなでこれ調べながら。フュージョン前の海王神ってドラゴンボールね。どんなんやキビット様じゃないってことだよね、多分。あのモヒカンみたいな方、モヒカンの方や。これ？あ、それフュージョン5。フュージョンってかポタラ、フュージョンってかポタラですかね、野間さんね。え、これ？合体するやつ。最高やつ。それ大海洋神みたいな、その昔の封印されてたやつやん。これでいやもうそれ。めっちゃおじいちゃん。ゃゃん落花生みたいな顔してるやん。シワシワの。めっちゃおいしいの飲めるから、ご飯めっちゃ。はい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 、これか。どれ？あ、そうですね、そのモヒカンの方ですね、ちっちゃい。これはね、まさかだよ。それはマッサンですね。あ、俺か。でかっこいいよ。ちょっとかっちょいよ。せやくんはプーアル。プーアル？プーアルっていう、ヤムチャの側近ですね。中華料理から来てんの名前。昔のは最有機とかさ、サロディア。これそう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 。あー、ええやん。人じゃないよ。これ高い、そうそうそう。人がいって、せっかくドラゴンボールやんやったら俺。いやドラゴンボールやるやて、人がいって。何散々人にジョーゴとか言ってると。自分やったら嫌なんか。ええやないか、可愛げがあんねやなか。特急一つ目の特急呪霊やぞ、特急呪霊。可愛げあってええやないか、そんなもん。特急呪霊。舐めるなよ。そうか、それに比べたらええ顔ね。まだ可愛いもんな。大当たり、大当たり。特急呪霊。人気出そうやもん。俺ジョーゴやっても人気出へんもん。いや、分からんて、ね、分からんて、ね、出るかもしれへん。出るか、こんなもん。そうやな、やっぱみんなどんな画像したらいいみたいな聞いてきてくれるもんな。コスプレ話楽しいな。なんかアニメで他ないんですか？もうアニメだからできるみたいなのあるじゃないですか。あー、アニメやからできるやつね、うん、なんかそれこそ、まあジョーゴもそうですけど、特急呪霊もそうですけどなんかポケモンとかいっぱいあるじゃん。ポケモンやん、ポケモン、みんな知ってる。うんうん、あ、俺ピカチュウ。いや、なんかさっきから全部メジャーどころ、一番人気の五条。ポケモン通ってきてへんから分からへんねん。なんか日の嵐とかがいいよ、制約。あー、怖いよ。知ってる？かわいい。背中から炎出てるから。そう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 。日の嵐は知ってないよ。あー、そうか。金銀。それは知ってんねん。そうそうそう。金銀のね、五三。マッサン。ポケモンいいな。マッサンなんやろな。ベッドベッド。お前な。なんで俺全部ちょっとドロッとしてんねん。なんかスライム、とりあえずスライムめっちゃ噛むたらいけそうじゃん。俺少なくともなんかパッと見味方側におらなそうなやつばっかりいうさ、ロケット弾側やんでしょ、ベトンも。おい、でもな、似てるって言われるのはヌオーとかに似てるって言われる。あ、あ、ね、あ
水色タイプのやつ、メイチョコンで、前それこそさ俺のポケモンのそのゲームでさ、あるね、ポケモンとツーショット撮れるみたいなんで、ヌオーとマッサン撮ったよ、撮ってたよ、撮った、そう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 、いい写真撮ってた、ね、いい写真やった、ヌオーとツーショット撮った、ヌオーええやん、かわいいやん、ヌオーは可愛いかも、ギリマッサン的にはギリがいいけどな、何がいい、何がいい、自分で俺は何やろ、あれやりたいな、バシャーモンめっちゃスタイルバシャーもかっこええ、ケタグリや格闘炎ぐらいのタイプのね、俺的に小受験は受験や、あめっちゃ嬉しいかも、受験や、俺ジプトルが一番好きやねポケモン、あーそうやな、めっちゃ嬉しい、その辺はごめんな、ちょっとあのメンズトークで女の子ちょっと調べながら、いやポケモン世代の子は分かるよな、でもこれ確かにバシャーもちょっとでもかっこよすぎるな、まさかとにはなあかんのかでもあかんのかやりたいって言ってるから、いやいやあかん、ダメです、ダメダメ、そのかっこいいコスプレダメです、かっこよいのわかんねえよ、石粒ってとかゴツゴツしてんな、なんなん人ならざるものばっかりやわ、岩タイプとかが多いからいやほんまやな、火山とかな、いや確かにな、おもろいわ、なんなん今誰のお便りやったっけ、いやそのあそれはおもろいけどそう、まあ、ポケモンでやりましたけど、そうやね、いやおもろいけどほんまに何なんかしらやりたいな、ほんまに、なんかやりたいな、ほんまに YouTube とかでもなんか実現したいよね、ガチコスプレみたいなね、ちょっと本気でやりたいですよ、うん、やりたいやりたい、確かにな、面白いですね、ありがとうございます、野田さん、妄想は膨らむばかりで、ありがとうございます、さすがにやられてるけど俺だけ固まっていたね、イメージがじゃあ続いて、埼玉県ラジオネーム埼玉県埼玉市の限界 OL ナンシーさんからいただきました、限界 OL ナンシー、ありがとうございます、末澤くん、正門くん、小島くん、こんばり、こんばり、私がしたい仮装は平成のギャルです、ね、ちょうど私が小さい時にいい、ね、ガングロヤマンバギャルが流行っていて、当時の私はそれに感化され小学校にルーズソックスで行ったりしていました。大人になってそれなりに欲しいものが手に入るようになった今、目の周りを真っ白にメイクして髪もブリーチしていかついルーズソックス履いてヤマンバギャルに仮装してみたいです。個人的に正門くんがヤマンバギャルしてるとこを見てみたいですいや見たいな、なんだそ、とんだけで物好きがおるね、いやいやでも確かに見てみたいですね、これまさかどのヤマンバギャル、ヤマンバですか、うん、でも結構似合いそうな気がする、逆にね、うん、で似合う、いやごめんなさいね、あれ正解がさ、まあ確かにその一番似合ってんの誰って言われたら分からない、そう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 、ヤマンバやってなればみんながそれもうメイクめっちゃ濃くやったらヤマンバ目指しててヤマンバギャルやってんのみんな、ヤマンバ、ヤマンバ、ヤマンバもう調べんで、ヤマンバギャルね、もう水墨画みたいなのが出てけへんって、ヤマンバ調べてもでもまさにやってほしいって言ってくれてるもんね、ほんまに、でもスタイル的にはリチャ君じゃない、ギャルっぽさってさ、ああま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 あ、髪型とかね、確かにまさかのこれヤマンバ、ほんまもんのヤマンバやないか妖怪のヤマンバ半分ぐらい顔やんまさかまさかだからこのヤマンバをわらじみたいな顔して、はい、目指してもうええって水木しげるさん風のね、うん、ええってバケモンばっかりやん、じゃあ、まあ、ちょっとヤマンバギャルじゃないけど、さっきとかアニメとか結構飛んでたけど、逆にこの地味ハロウィンとか流行ってるじゃない、はいはい、ああリアルなコスプレってやつね、そういうのはどう、地味ハロウィン、そう地味な、な何やろうな、どういうこと地味ハロウィン、まあ、例えば農家、そうそうそうみたいな、そう、アニメとかほどぶっ飛んでなくて、うん、言われたら、ああなるほどねなるような、うんうん、コスプレ、あじゃあもう見てめっちゃあからさまにそうって感じではなくてってこと、でもなんか日課ポッカ履いて、そうそうそう、飛び職の人とかあやるんですよ、そうそうそう、君ハロウィン、それそういうのも流行ってるってこと、あ流行ってる流行ってる、それこそアイドル誌で一回やったなんかあった気するね、なんかどういう地味ハロウィンがいいみたいな、うん、あの全員でさこのサンドイッチ作ったやつとか、あれは地味ハロウィンの、あれは多分地味じゃないけど、うん、ハロウィンね、でもその系統でなんかいろいろやってる、地味ハロウィンか、まあそれなんか黒のタートルテックにデニムインしてスティーブ・ジョブズさんとかじゃないけど、そういうこと、そうほんまにちょっと手軽にできる感じ、ほならスニーカーで肩あの両足違う靴履いて近松くんみたいな、そうそうそういうことそういうこと、なんだからパーマ当ててパーマ当てて近松くんみたいなこと、地味ハロウィン近松なんかあります、やりたい地味ハロウィン、やりたい地味ハロウィン か、 ィンか、これこそ憧れの職業じゃないか、ちょっとやってみたい職業の服にその日ってなれるじゃないなんやろうな、あこれあれおかみさん、あめっちゃいいやん、おかみさん、旅館とか、旅館似合いそうやわ、似合いそう似合いそう、あめっちゃいいやん、着物着てみたい、全然似合いそうやなそれは、おういいでしょ、あ地味ハロウィンやそれ、うん、ちょうど地味やわ、コスプレもしてるし、めっちゃ地味ハロウィンやなそれおかみさんか、地味ハロウィンの高いやん、いい感じの地味ハロウィンやな何やろ、俺あれかも、あのアイスホッケー選手とか、
あプライドさん、だってジミハロウィン、いやジミハロウィンじゃない、うん、まあ、どっちかっていうと、そうやな、どっちかっていうと、うん、職業、うん、いいんじゃない、うん、ここで持ってホッケーのね、うん、あの部分セッキ持って、え、めっちゃいいやん。ケンちゃんは、え、俺ガチで自転車乗って黒髪に染めてちょっとジャンバーしょって月島、あの耳を澄ませばの天宮選手、めちゃくちゃ地味やん、やりたい、めちゃくちゃ地味やん、ほんまに地味やん、後ろ乗せるようにして、地味やん、やったやん、やったやん、そのレベルのことやん、そういうことやねん、なんだかやったらええやんって言われるぐらいのレベルのこと、ちょっと地味すぎるやん、いやいや、でもちょうどいいやん、リアルすぎるもんな、別に、その服に合わせてほんまに合った色味にして、なるほどな、月島ーって、そうやな、普段からやってたなんかハロウィンじゃないもんね、そうそうそう、そういう日だよ、その日だけやりたいから、そういうことか、なるほどね、大好きなの、面白いかな、いいね、コスプレの種類ってほんま無限にあるな、これ無限にあるよ、何でもいいですから、ね、何でもいいわ、楽しみですね、いや、ま、面白い、ありがとうございます、いつかいつかやるかもしれませんかもね、はい、うん、さあそれではちょっと曲に行きたいと思います、はい、大阪市浪速区のハピネス野郎さんからのリクエストでございます、ちょっとお便りいただいております、小島君、星澤君、正門君、こんばり、こんばり、ハッピーハロウィン、ハッピーハロウィン、私がしてみて仮装というか、実際に友達がしてて面白かった仮装は、誕生日サプライズで小麦粉を顔面にかけられた子というお題で、自分の顔面に小麦粉をかけてハッピーバースデーのカチューシャをつけるっていう地味な仮装です。あ、これ地味ハロウィン。その格好で私の家にトリックアトリートって言いに来た友達のことはずっと忘れません。面白すぎてあれ以来毎年ハロウィンになると思い出します。皆さんが面白そうだなと思う仮装はありますか、というメッセージ。めっちゃ可愛いエピソードで、おもろいな。そうか、これはだから地味ハロウィン、ね、なるほどね、なんかテーマ載ってんのにね、確かに、誕生日サプライズで小麦粉を顔面かけられた子、なんかでも、うん、誰かが A グループの誰かが言ってくれてたんやけど、雑誌かなんか、うん、誰かコスプレするならみたいなんで、うん、あの僕が帰ってきたいっぱいしてでやってる高城直哉のコスプレをしたいみたいな言ってて、うん、誰分からへんけど、あ、そう、全員でちょっとあれやってたらめっちゃおもろいな、全員でやってたらおもろいな、6人でやってんねやろ、そんで前髪でしてそれはちょっとおもろいかもしれへんな、あれ地味やもんな、あれいつかやりましょう、6人でちょっとやってくださいよ、むしろ5人、面白いな、5人ともちょっとやってほしい、だからなんかそういう小島の役6人でやったりとか、うん、相手が誰かがやってた役を違う人がやってみるとかね、そうそうそう、あ、確かに今までやったね、そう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 、一人しかできひん遊びが、そんなん、うん、おもろいね、おもろい、なんかそういうのちょっとね、ぜひ、うん、またやりましょうよ、 なるほどね、誰かがそういうの決まったりしてだから出しの企画とかも、確かに確かに、お願いします、なんか面白そうです、誰かヴィンセントやってな、パーマーで、もうリッチャーやな。リッチャーも見てるやん。リッチャー君なんか俺のやつだから。あ、そうそうそう、やってみたりとかね。やってもらった。髪型頑張ってあれにして。そうそうそう。いいね。面白いですね。膨らみますね。妄想が。そんなメッセージをくださった、はい、ハピネス野郎さんからのリクエストでございます。ありがとうございます。嵐さんでモンスター。いいですね。ハロウィンって感じの曲ですね。ね、さあということで今週は A グループがお送りしております。頑張り。続いてはこちら。頑張り、どれにするんだい、するんだい、ハローハロー、だいたい迷いがちなスナちゃんです。誰か私を正しい道に導いてくれ。今から出題する質問にビビビッときたものを4択から選んでください。どの答えを選ぶかで運命が変わってくるよ。なるほど。今日はリスナーさんで一番多い答えと同じだった人に2点あげちゃいます。面白い。今に上の人にはあれがあるらしいよ。あれな、あれ、さらしな。さあということで、はい、なんと公式 X と連動した企画ということで、今日はどれにするんだい、はい、今から出題する質問にビビビッときたものを4択から選べよということでございます、はい、でリスナーさんと一番、あ、リスナーさんの中で一番多い答えと同じだった人に2点あげちゃいます。なるほど。でベベの人にはいつものごとくあれがあるということで、そのフィーリングが合えばいいってことね、リスナーさんと。そうやな。すごい、じゃあ集計してるってこと、すごい。わあ、大変やん、頑張ったね今日。あ、そうなんや。そうなんや。え、すごいな、機械をやってくれるの。そんな X ってそんな機能ついてんの。今の時代ってすごいね、人がやるんじゃないんやね、すごいね。そんな文明の力を頼りながら今回の企画もやっていきたいと思います、はい、だからもう直感ってことやね、うん、直感ビビビやから。そうやな、直感じゃあパッて答えようか。 OK、 OK、 どんな感じで出題されんのやろ、うん、
まあまあ、それでは第1問、もし引っ越しするなら絶対外せないのはどれ。あ、なるほど。1、駅から近い。2、日当たりがいい。3、部屋が2部屋以上ある。4、バスとトイレが別。はい、来た来た来た。いや、ちょっと偉いもんで、先々週 もめてから、うん、ちゃんとスタッフさんがせいやくんから噛んで分かったよ。初めてやわ。関係ないのにな、初めて俺から回ってきた、何も言わずに。今回別にいらんのに、その入りまた末澤さんに言われるから。別にいいねん。今回変わらん。いいですね、決めたよ。こうやってアップデートしていく番組なんで。さあ、本題いきましょうか。決めた決めた。もし引っ越すなら、1、駅から近い。2、日当たりがいい。3、部屋が2個以上ある。4、バストイレが別。はい、で絶対外せへんやつやね。ね、はい、わかりました、決まりました。いきます、はい、はい、決まった。せーの、 4。 お、いや、もうこれは4やんな。うん、うん、まあそうやな、みんな一緒やったな、全員4。そうやね、これはもうみんな2ポイントよ。はい、これも集計していってるんですか今。おい、71.5% で。やっぱみんなもうそうやんね。そうやねんな、やっぱ。そりゃそうよ、やっぱみんな、ここはやっぱ別がいいよね。うん、レディーとか特にそうじゃない。うんうん、うん、確かに。ちょっとエチケットな感じ、ね、まあまあまあ、これは大丈夫でしょう。うんうんうん、まあまあ、これ落としとったら大変なことになってた、ね、はい。さあ、続いていきましょう。第2問目、お願いします。それでは、第2問。はい。国内旅行、誰と行く ?1、断然一人旅。国内旅行。2、家族。3、親友。4、会社の同僚や学校の友達。3と4違うんや。これだからリスナーに寄せていってもあかんってことやもんな。もう自分のってことやもんな。いや、そうそうそう、正直にね。はい、正直に。ああ、はい、びっくりした。決まりました、はい、決まりました。これむずいな。オッケー、いきますよ。はい、せーの、2。お、割れた。割れたね。おろ、まさかの1、断然1人。俺に家族。俺三親友。はい、分かれた。はい、割れた割れた。綺麗に割れたな。ね、おもろ。さあ、集計出てますか。それでは発表してください。おいしょ。俺が2ポイント。52.5%。半分以上だ。ああ、そうか。他の内訳で出てるんですか。多いか。あ、多い。時点？一人旅 19.2。おい、家族の多い。なんだ。同僚が3.2。そうか、そうか。親友、家族、一人旅。なるほどね。ちょっとマイナーやつ。まあそっか、友達ね、やっぱりね。でも俺ちょっとばらけますね。まあな。そうやな、おもろいな、うん。ちょっと価値観出てくるからね。さあ、続いていきましょう。はい、第3問、お願いします。続いて、第3問。好きになるポイント、どこ？あ、なるほど。1、これはあれるぞ、優しい。2、顔。3、気が合う。4、お金。わ、これむずいな。優しい、ね、決まった。顔、気が合う、お金、うん、はい、はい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 、決まりました。はい、これリスナーさんも正直に、うん、正直に答えてくださいね。いこうか。せーの、2。あ、あら、3、気が合う、うん、2人とも、はい、小島は顔に、好きになるポイントやから。まあな、もう会った瞬間のポイントが決まって。変態仮面おる。あ、変態仮面や。思ったより変態仮面やったわ。タラカピーが変態仮面だったよ、仮装で。そやな、まあ顔からこう興味を持つかなっていう、そこから深掘りしていくことなんだね。さあ、ということでどうなってるのでしょうか。正解発表お願いします。おいえーい。顔は 21.3% とか。そうなの。あ、お金は優しいが 23.6%。お金 2.2%。 そうなんや。 2.2 はおるよな。でも、まあ、お金も大事やけどな。生きていくんだから。そうやね、その人。そうやで、今みんな同点じゃん。同点になりましたね、これで。同点ですね、追いつきましたね、僕らが。さあ、続いて全何問あるんですかこれ。10。あ、いいペースじゃん。失敗せんでいいもん。まあ、そうやな、最近問題数多すぎて。多い。そうやね。じゃあ行きましょうか、続いて、はい、第4問目、サクサクいけるお願いします。第4問、はいはい、ご飯のお供一つだけ選べるとしたら。なるほどね。1、海苔の佃煮。2、白菜の漬物。3、肉の甘辛煮。4、明太子。はいはい、決めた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 。え、これって一食やんな。どういうことやんの。一生これしか食べれないじゃないやんな。
そんな考えすぎやろ今食べたいもん今ご飯のお供で一食やんな。わかりました、はい、いやそこ二択やな。でも俺的に決まった。オッケーオッケー、いきますよ。いいよ、せーの、4。あ、4が、はい、小島末澤明太子。明太子、いや人気やんな。マッサンが、俺に白菜の漬物。白菜の漬物、いや俺もそこで迷った。あ、俺海苔の佃煮と迷った。俺は白菜の漬物と2択やった。ごめん、今ちょっとさっぱり思考やってんな。なるほどね。俺今ちょっとピリ辛欲しかったよな。明太子好きな人多いなみたいな最近気づくねんな。いや、多い多い、めっちゃ多いよ。定番やん。そうピザとかにも。そう、俺あんま明太子あれやから。でも今合うし。さあ、それではリスナーさんはどんな意見なんでしょうか。お願いします。よっしゃー、 46.1% 明太子。そりゃそうやって。じゃあ明太子選んだよ。じゃあでもこれ気分にやからさ。もう素直にやからな。そう、そうそう、合わせに行かずに。ああ、肉の分かる。肉がいいなんや。まあうまそうな響きや。え、3位のり。白菜が21。白菜3最下位。 8.3% お金よりも。いや、みんな白菜の漬物食べたことある。美味しいのにね。あるんじゃない。めっちゃうまいね。マジかよ。マジか。まあでも今の気分やからな。しょうがない、しょうがない。明太子食べたくなってきた。はい、これからも正直にやっていきますよ。第5問目もお願いします。はい、続いて第5問。この曲好きやなと思ったのは、1、歌詞が好き。なるほど。2、曲調が好み。3、その時の気分にぴったりだった。4、好きな人の好きな曲だから。なるほど。はい、決まりました。これはむずいな。人によって分かれるな。はい、決まりました。はい、 OK、 せーの、3。うわ、割れた、ばらけた。え、誰、1が、はい、末さんが歌詞、歌詞で、マッサンが2位の曲調で、俺がその時の気分にぴったりだった。ああ、ね、終われたね。俺も1か2かなって感じやってんけどな。ああ、うんうん、そうか。さあどうなってるんでしょうか。リスナーさんの意見お願いします。おい、マッサン曲調が好み。 3.5%。 もうほぼやん、過半数。多いな。やっぱ、まあそうか、曲調はあるわな、やっぱりな。うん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 。あ、低っ。歌詞が 13、 時点すごいな。5.7%。 低いね、意外と。好きな人のも 6%。 それも結構ありそうやなと思った。うん、よかったよかった、ね。さあ、また並びました、全員。あ、あ、そう、また並んだ、ね。また並びました。今回いいですね。全員6ポイント獲得でございます。はい、さあ、どんどん行きましょう。第6問目、お願いします。続いて、第6問。海外旅行先、どこ重視？海外旅行。1、ビーチや山などでのアクティビティ。2、物価が安い。3、ブランド物とかの買い物ができる。4、世界遺産などの観光名所がある。これむずいな。むずい。だって海外旅行先だから何、うん、そうや、どこ行くかにも。だって身の物価がとかって結構大人な意見じゃない？まあでも、うん、それこそバイトしてたりする高校生とかでも余計見てまうんじゃない。あ、まあ行ってくる。あんまり物価が高すぎるところやと、うんうん、やっぱ物価上がってるからな。安い方行こうとか、うん、そうやな、うん、オーストラリアとか高いもんな、うん。さあ皆さん決まりましたか。はい、決めました、はいはい。それではせーので行きましょう。せーの、4。おお、全世界遺産、まあ、そうやな、ね、海外やから、うんうん、奮発しちゃうよな、うん、見たいよな僕らからすると、うん、さあでもリスナーさんの意見がどうなってるかですから。さあそれでは正解発表お願いします。よっしゃー、 64.3%、 まあ、多いね。あ、なるほど。アクティビティが 12%。 え、15が物価が安いよ。へえ、やっぱやっぱ大事やね。そうか、物価が8、大事やね。うんうんうん。さあ、ちょっといいですね。我々の価値観が結構一緒なことが多くてね、うん、確かに一緒やね。良きバトルですね。そうそうそう、うん、いい勝負になってきてます、はい。さあ続いて第7問目、残すところ3問でございます。大事にいきましょう。よろしくお願いします。続いて第7問、ラーメンに絶対入っててほしいものは、ラーメン、1、ラーメン、煮卵、2、メンマ、3、チャーシュー、4、キムチ。え、これって分からんねんけど。いや、もう好みじゃない？これはもう、うん、うん、よし、もう絶対にこれトッピングするっていうのがある人も俺決めた、決めた。さあ
はい、いきますか、はい、せーの、3チャーシューね。ああ、そうちゃう。そらそうちゃう。1枚はいてほしいよね。さすがにな。さあ、メンマもメンマかな。さんはどうなんでしょうか。チャーシュー、せやんな、やっぱな。さあ、煮卵もな、多いよな、30%以上あるから。うん、キムチ。俺チャーシューの次メンマやけどな。え、煮卵やな。俺も煮卵やな。あ、そう。乗ってなかったらトッピングで買っちゃったりする。あ、そう。煮卵ね、いいよな。楽しいよね。そう。まあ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 。さあ、ということで我々全員またまた2ポイント獲得ということで。さあ、続いて第8問目いきましょう。お願いします。はい、続いて第8問。新しい髪型どれを選ぶ？1年間坊主か、1年間モヒカン、3、1年間おかっぱ、4、1年間ウルフ。なるほど。いやもう、いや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 、マッサン、マッサンはマッサンのだからフィーリングで言ってや。ちゃんと世間に合わせたら、そら行くよ、世間に合わせたらあかんで。世間に合わせる気ないよ。確かに、確かに。いきますよ、はい、せーの、4、1年間ウルフ、3人とも。ほんまさか、なんで疑わない。もう引かん、世間に合わせたくない、これ。まだ合わせたな、合わせた感あるやん、世間に。ないやろ、もう引かんとおかっぱ。なんやねん、罰として。そんなルールないやろ。ほんま、ほんまや。それで言ったら小事件のウルフの方が信じられへんけどな、俺。ほんま、いや、もう奇抜なの好きじゃん。好きやな、確かに。坊主か迷った。坊主にしといてもいいんちゃう。いやいや、ウルフやで。なんでそれは。それで1年大事やで。こん、これはもう、1年間、もう 90% ぐらいじゃん、これ。いや、もうでしょ、99じゃん。もう引かんてる人だけやろ、多分。なかなかおらへんと思う。うん、さあ、まあまあ分かりきってはいますけど。65%。ええ、まだ。あ、おかっぱ、まあ、おかっぱ、まあ、だからその女性のおかっぱってまた違うんじゃない。ショートボブぐらいのイメージ。そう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 、坊主 0.6。 いや、おんのかい。確かに、おかっぱ、そっか、おかっぱのあれはまた違うかもな。なんかモヒカンとおかっぱの衝撃すごすぎて、ヘッドホンが絡まったんやけど。なんでグルグルになんねん、ヘッドホンが。分かれ。いや、まあウルフでしょうね、うん、それはそうやろ。はいはいはい。で、次の問題いきます。はい、ちょっともっとばらける問題欲しいね、うん。さあ、続いて第9問目ですか。この辺ちょっと問題適当になってきてんな、俺。ネタ切れなんかな、うん、だいぶ。さあ、9問目お願いします。続いて第9問、はい、この人無理ってなるのは、1、平気で嘘をつく、2、時間にルーズ、3、やたら高圧的、4、何でも任せっきり。決まった。俺も決めた。はい、いきますか。せーの、3。おお、やっぱ高圧的か。高圧、やたら高圧的。いや、めんどいよな。めんどない。強調されてる感じがな、やたら高圧的。めんどいな、うん、平気で嘘をつくとかやったらもうな、俺小事件とかと喋られへんから。そうそうそう、もう俺も普通に嘘つくし、分からへんもん。さあ、それでは正解発表お願いします。おー、でしょうね。まあまあまあ、 51.9%。 そらそうや、そらそうや。スナちゃんも高圧的な。いや、いいよ、そのスナちゃんのプチ情報。確かに、まあ、これはそうでしょうね、うん、なんかやりづらくなる。お、あ、その次、そうつく 26%。 じゃあ4分の3、4分の1、俺無理、俺のこと無理やん。あ、まあ、でも小じはでも遊びやからさ、まあ、どうでもよそしかつかない。任せきが一番低い。 10.8、うん、そうかそうか、まあ、自分でやっちゃえってなるのね。まあね、高圧的はちょっと鬱陶しいですよね、うん。さあ、ここも割れずに行きましたね。え、もう次ラストじゃん。次ラストの問題で、僕ら今14点ずつ。はいはい、同点ですもんね。同点です。最後の問題みんな分かれてください。いや、じゃあそういう問題にしてや。さっきのウルフ、ね、ウルフとか分かれる問題だったら分かれるけど、あれ押し付け合いになるからね。分かれるじゃなくて、そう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 、負けに行かれへんからな、はい、さすがに。ちゃんと分かれる問題を、はい、お願いします。ラスト第10問、はい、友達の恋人を好きになってしまいました。あー、なるほど、これ分かるんじゃない。いや、好きやねんと告白する。2、ちょっとそれっぽく好意を伝えてみる。3、2人が別れるまで様子を見る。4、絶対何もしない。はい、決まりました。はい、決めた。一旦せーので言う。ちょっと俺迷うな、ちょっと待ってな。めっちゃ迷うわこれ。はい、オッケー、決めてくれた。せやくんも決まりました。はい、決まりました。もうせーので、もう、はい、いいよ、行こうか。せーので、ファイナルアンサーね。いや、分かれると思うわ多分。あ、ほんま。
言いましょう、はい、せーの3音絶対何もしない絶対何もしないがまさかの小島、はい、俺さ2人が別れるまで様子見るえまさ迷った俺一択いやじゃあ俺迷った方行くわ2 2あイエイちょっと待って俺もよイエイやった1人勝ちイエイお俺俺あー10点1じゃあ小島が一番低かったってことですね今の数字パーセント的にはねじゃあもう小次元が罰ゲームだちょちょちょバラけてっすよでは誰だ腕の人は番組ラストまで語尾に自分でボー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 パシュパシュパシューとかの効果音をつけながら喋ってよねスノスノじゃあセルフ効果音で小次元はエンディングラストまでラストいっぱい喋り続けるということでオッケー、はい、ポンポンポンどうですか小次元今日の放送はいや今日も楽しくポンポンポンピーじゃあせいや君ちょっとアンビシャスの回のテーマをはい、来週11月7日アンビシャスの回は生放送の予定で、メールのテーマはいいな羨ましいなでございますイエイはいそして11月14日 A グループの回生放送でございます、11月14日の語呂合わせでいい年ということでいい年して〇〇というテーマで、募集したいと思いますいいテーマだなポンポンいいテーマじゃない急にポンポンよかったですか、はい、ありがとうございますさあということで、はいラストなんですけども、はい、今回は小次元が想像するせいや君が帰ってきたらまずすることを発表しながらお別れということでここまでのお相手は A グループの正方義則と星座せいやと小島健でしたポン私小島健が思う星座せいやの帰ってきたらまずすることはポンポンデュエルマスターズのデッキ作りあしたことない